あの日私たちは激しい光と爆発音に包まれて。ねえ、ここどこ？人生が変わった。ねえ、誰かおらんと？誰かいませんか？ねえ、もしかしてさ、私たち以外消えちゃったのかな？ドラマじゃないってことさ。ねえ、あれって大丈夫？ねえ、大丈夫？ねえ、生きてる？大丈夫？ありがとうございます。あれ、ここどこですか？わからない。私たちも気づいたらここにいて、誰もいないの。え？面識がない人たちと知らない場所で目を覚ました。普通ではないという状況だけはすぐ理解できた。困惑する4人のもとに2人は突然現れた。あなたたちもこの世界に迷い込んできたのね。ここは異世界、もうごくわずかの生存者しかいない。あなたたちも私たちと一緒に生存者を探して救わない？え、他にもいるんですか？いるよ。 2000XX 年、私たちは生き残った。そして各地にいるという生存者を救済するために立ち上がった。無線機は生きてる。誰かこのラジオを聞いていれば。誰か生存者がいるなら聞いてほしい。私たちはあなたたちを必ず探し出す。必ず生き残って、まだ生き残っているなら今から言う場所を目指してほしい。私たちはそう、生き残り。私はお姉ちゃんがプロゲーマーで、私もプロを目指してたんだ。サバイバルゲームが得意だから、戦術や武器にも詳しいかな。あ、名前はミサシスターゲーム、よろしくね。私は元の世界でメイドをしていました、ミトザマエキュンです。マエマエキュン、キュンとした。あ、私の名前は改めてごく普通の中学生、メイサツキです。私、機械には詳しい方なので、これから皆さんの役に立てるように尽力いたします。私はリーフ王国を治めるマスターリーフ家の末裔、雪のマスターリーフ。葉っぱのことやったらなっち知ったっけん聞いて。私はリエルシークレット、ある組織のスパイ部隊にいたわ。これ以上は言えないけど聞きたい？あ、大丈夫です。私はここの世界にもう千年もいる、君たちの生き残りの先輩、オルカ・フリーダム。ここの世界のことは一番知っている。え、今何歳の？各地に小屋と呼ばれるシェルターがある。生存者は皆そこに集い、楽園を作り上げると聞く。私たちもそこを目指そう。そこにこの世界の秘密があるかも。各所に散らばる生存者を救出して楽園を目指す。そしてこの世界の真実を知るために、私たちは生き残る。今日から私たちは生き残りだ。Don't leave me, guys.